さあ早速見ていこう。もし、たった一冊の古い本に世界そのものが詰まってるとしたら？そんなのありえないって？実は11世紀のとある傑作が見事にイエスと答えてるんだ。それがマフムードの D1。古代トゥルク文明の土台となった超ド級の百科事典だよ。歴史や民話、それに天文学まで。ただの辞書なんかじゃない。まさに知識の宝物ってわけ。言葉だけじゃないよ。当時の人々の科学や地理、リアルな生活様式まで鮮明に描かれてる。越冬地や牧草地なんて言葉から彼らが過酷な自然とどう生きたか見えてくるよね。つまり、ただの古い遺物じゃない。生きた知識が飛び交う、いわば初期のアカデミーなんだ。しかも驚くことに、これを現代語に翻訳するだけで、なんと15年もの歳月がかかったんだよ。さらに、この貴重な知識を残すために、30年もの人生を捧げた熱心な学者たちもいたんだ。アブドゥラーやイブラーヒムたちだね。何十年もタッグを組んで、この秘密を解き明かしたんだ。古代の執筆から数百年、現代の壮絶な翻訳リレーを経て、一つの文明が丸ごと保存されたってわけ。一つの本、一つの世界。この言葉こそが、この本の力強い哲学を完璧に言い表してるよね。じゃあ考えてみて。もし現代の文明を一冊に残すとしたら、僕たちの D1 は何になる？